タワーやってことでですね、さあやってきております。ここは京都府京都市の京都駅のど真ん中ってことでですね、北口の一番混む方にね今来てますけどね、まあまあ動画的にね、どういう構造になってるのかちょっとなんかアベコビになってるかもしれませんけど、まあ今ね、寺尾さんっていう、YouTuber さんとね、多分この動画が上がってる頃にはもう、有名になってるんじゃないかなっていうね、まあ今までの時点でもギリギリうちの方が、収録時点ではね10人ぐらいなんとかね、滑り込みでチャンネル登録者数が多いうちにね、なんとか動画が撮れましたんでね、でかい顔しておきましたけど、もう多分この動画が上がってる頃にはおめえ何を言っとるんじゃというぐらいにタイターをつけられてるのは目に見えてるんでね、あれなんですけど、で今ね、まあまあまあ、帰りの電車で帰っていきまして、ちなみに、帰りもね、さすがだなと、あのよっちゃんさんがね、一緒に、実は急遽ね、ついて回れるよってことになったんでついて回ってたんですけど、あれですね、いやさすがだなと思ってたら、じゃあ大阪までね、スーパーハットと、ね、サンダーバード、ね、じゃあどっちで帰ろうみたいなね、あれで、やってましたからね、いやさすがやなと、ってなってましたけどね、大阪京都ですよって言ったんですね、大阪京都やから京都特急やろって言うんでね、見事に特急に乗って、帰ってってましたけど、まあ私もね、ってことで、まあ5時なんでね、で、あれなんですよ、どうしようかなと思ったんですけど、私は7時過ぎのね、バスで予約をしてたんですよね、まあ、ですからまだ2時間今日あるわけです。でね、どうしようかなと思って見とったら、変更ができたらね、1便早いのに帰って私も帰っちゃおうかなと思ったんですけど、まだね、変更はどうもできないっていうことなんで、さあどうしようかなっていうことなんで、まあ仕方ないというのもあって、ちょっと歩いてみようかなと思います。どこまで歩こうかなっていうのが難しいところなんですよね。河原町の方まで歩いたからな、南口側を潰すのも手なんやけどな、ちょっとどうしようかな。予約したバスが19時30分発か、だから時間的にはまだ2時間半あるんだよな。まあまあ時間を潰さなあかんから、せっかくやからちょっとエピローグ的に一応本来やりますよという表企画にしておったやつやってみましょうかね。本格で行って帰ってこれるな、多分ね、ここはね2人で行ってもねそんな面白いことないと思うし、盛り上がりどころも多分ないと思いますんでね、まあせっかくですし、駅の案内はないかな、どっかに。場所的に言うと市場を越えて、だから道東、意外と道市の近くにあるっていうのもまた見えてきて、ここに車口の方に行ったらあるってことね、まあ歩いてすぐみたいですけど、まあ時間も2時間半あるってことは、こっちは多分余裕があると思うんで、ちらっと前まで行ってみましょうかね。ちょっとこっちの方に行ってみましょう。車口ね。よしよしよし。これ南北線、こっちからね、あ、もうこれで地下鉄乗っ、はすいませんね、これでいいね、乗っていったらいいみたいですね。よいしょ。あ、出てたけど、私が乗ってきたらこっちないけどね、やってきましたよ、クラマグチね、ここが、高知研究所前ってなってますけど、改札口があって、ここから出たら、さあ無事出て、五道神社ってことに鴨川方面か、東出口か、東出口2番、あ、で、1番の方の場合か、こっちか、1で行くとこんな感じですね。鞍馬口まで来とって何度か入って竹田から先はまた近鉄でって感じだけど、こうやって見てみるとすごいな、
生駒天とかまで投資の切符が買えるんやね。まあ、実際の路線とはだいぶぐにゃぐにゃと混ぜけてね、うまいこと合わせてますけど。で、上御用前通り、こっちから出たらいいんじゃない？ここまでエレベーターか、階段で行こう。よし。ちょっと硬い中感が出てくる感じでいいですね。で、こっち側行ったらいいみたい。やっぱ一個入るとだいぶ住宅街とかそんな感じのところになってきますね。和菓子屋さんもある玉田県。お赤飯とかいいですね。いい感じですね。玉田県さん、水無月っていう屋号なのかな、水無月の玉田県さん。本当にやったね、140円で買えちゃいました。やったり安い。さっきね、仙台食ったところですと甘いものがね、出てまででしたがね、甘いもの食った後に行く言葉じゃなかった気がするけど、仙台の後にまた、ハレーが乗ったんじゃないですか。京都のいくら雪食ったってね、いいんですよ。これちょっと買えるの楽しみ。ホッタクラとかね、ちょっとですね、またね、楽しいところじゃないですか。